はい、こんにちは、タカです。週明けての月曜日ということですんで、まずは先週からの流れの継続があるのかどうか、ここに注目をすることになります。先週の金曜日といえばドル買い、ドルがものすごく強かったんですよね。当然このドルを中心に昨日は見ていくことになりました。まあ、結果的には動いてないんですけどもね、このあたりを振り返りたいと思います。こちらがドルインデックス、1時間足に日足を重ねています。ざっくり見ていけば1ヶ月近くにわたって続いているこの底根圏のレンジ相場、このレンジからは上の方に抜けてきたんではないかといった目線です。週末の動画でもこれは触れていますけども、もっと大きな目線で見ていくとこれは底根圏の値動きに過ぎないんですよね。もうこの下には今年の最安値が迫っていますから、この流れだけでドル買いをずっと見ていけるという状況ではないんですけども、ただしそれでも短期的にはレンジからの上へのブレイクという形がね、事実としては見られていますんで、短期的なドルの強さというのをまずは見ていこうかと思っています。その中で少し気になっているのが先々週のこの動きですね。上の方にブレイクしたんだけどもすぐに潰される、結果レンジの中に戻ってしまったといった動きがあったんですけども、今回そのような動きも当然これは警戒することになるんですけども、今のところは売りは出てないですね。まあ、かといって高値も更新していませんので、ものすごく強いかと言われるとそういうわけではないんですけども、ただ現状ではレンジからのブレイクという強い流れ、この強い流れを否定するような値動きというのは見られませんから、高値ブレイクはなかったんですけどね、引き続きドルの強さというのは見ていこうかと思います。上昇トレンドが一旦止まっての今週は調整局面を見ていくことになりそうですね。となると大事なのがこの下のサポート、このサポートがないとね、ブレイクした後の押しが深くなってしまうかもしれません。そうなると波の反転を見ていくにも時間かかりますから、強い流れを見ていこうと思えばまずは短期的にできるサポートというのを見つけて上昇トレンドを見ていきたいですね。そういった意味でも昨日のこの日足の上限下限というのはある程度の目安になってくるんじゃないかと思います。下限を割り込むような形になってしまうとサポートが見当たらない状況、値幅調整も警戒、ということはまあドル売りも見ていかないといけないということでね、まあすごく難しい相場ということになってきそうです。逆にこのサポート、なかなかこれ以上下がらないといったポイントですね、それを見つけることができればこのドル買いというのは強く意識して相場の方は見ていくことができそうです。そのためにも今日はこのサポート探しですかね。目線としてはまだチャートの方崩されていませんから、このブレイクの形、これを組んで上昇を見ていきたいと思います。ドルロングを想定して相場の方を見ていくということになりますね。はい、こちらが通貨の強弱チャートになります。昨日の相場、このドルを中心に見られていた方、まあドル円は除くんですけども、このドル円以外のドルが絡む通貨チャートの方を見ていくとドルって弱かったと思うんですよね。例えばユーロドル、ポンドドル、豪ドルドル、このあたりを見ているとチャートの方は上昇していると思います。つまりドルは弱い、そのような環境も見えてくるかもしれませんけども、実は昨日ドルというのはそんなに弱くないんですよね。では何が起こったかというと、このドルよりも他の通貨が強かっただけ、決してドルというのは弱い状況ではなかったです。昨日弱かったのもこの円ですね。もう円の一人負けですから、昨日も僕はこのドルを中心に見ていましたんで、ドル円は除いてこのドルが絡む通貨というのはドルを買っていく状況にはならなかったんですよね。ただだからといってドルが売られたというわけではないんですよね。このドル買いというのは継続して見ていける環境は今もあると思います。今日も引き続きこのドル買い、これは見ていきたいですね。そして昨日に関してもこの円ですね、円というのが最近僕はちょっとよくわからなかった、買われたり売られたりはっきりしない動きが出ていたんですけども、昨日のこの円の売りによってある程度の決着はもしかしたらついたかもしれません。黒線のチャートを見ていくと綺麗に反発しています。サポートからの反発ですね。これは個別のチャートでも見ていきたいと思いますけども、ドルの強さに加えてこの円の弱さというのも見ていくことになるかもしれませんね。そうすると一番注目していきたいのはもしかしたらドル円ということになってくるかもしれません。ではこのドル円はチャートの方から見ていけばどのようなチャートになっているのか、もうこれが気になりますよね。変える形になっているのかどうか、この後はドル円を見ていきたいと思います。はい、こちらがドル円の4時間足に週足を重ねています。これは週足になりますからね、残りまで4日間あります。まだまだどうなるかというのは分かりませんけども、現状では高値を超えてきてるんですよね。買っていくにはかなりいい流れにはなっているようには思います。このドル円というのは流れが止まるたびに壁ができているんですけども、この壁をしっかり超えてきている上昇トレンドがここには見えています。今回この高値を超えてきてるんですよね。上値が重くなってくると、これは週末の動画でも触れましたけども、高値の切り下げという形が見えてきてしまいますんで、イメージとしてはこのような売りの流れを見ていくことになったかもしれなかったんですよね。ただ今回買いが入ったことによって先週の高値を抜けてきています。ということは今のところこの売りの流れというのは全く見えなくなってしまいましたね。むしろこの底から見ていけば上昇トレンドが見えてきます。短期的な上昇トレンドに加えて大きな波の上昇トレンド、もちろん直近高値あたりは一つの壁にはなってきそうですけども、
青い波を見ていけば、いつかブレイクする形というのもこれは期待できるかもしれませんね。この強い流れを見ていこうと思えば、今週のこの週足がしっかり高値を更新する、ブレイクする形になってくるのは、これはもう必要になってくると思います。この週足が閉じるまであと4日か、今週は FOMC もありますからね、どうなるかというのはまだまだ読めませんけども、少なくともブル派、買い方にとっては期待できるチャートにはなってきたかなといった感じはします。ドルの強さに加えて円の弱さ、これ注目かなと思います。僕もこのドル円に関してはロングをまず見ていこうかと思います。はい、こちらが1時間足に日足を重ねています。先週の段階では少し悩ましいところで引けたんですよね。高値をつけてはいるんですけども、これを高値更新と見ていくのかどうか、まあ、チャート的には強いんですよね。直近高値をブレイクしていますから、強い上昇トレンドからの押し目買いといった形、そのためにもこの足場からのブレイクという形は見ていきたかったんですけども、金曜日はなんとも悩ましい動きしてたんですよね。足場からのブレイクになっているのかどうか、こういったのもはっきりしませんから、はっきりしない相場というのははっきりするまで僕は待ちます。そして結果、昨日の動きでもしっかりブレイクの形になっていますからね、もうこうなってくると目線はロングになってきますね。もちろん直近高値、こういったところは一旦流れが止められやすい場所、110円の30付近ですかね。ですけども、この上昇トレンドを見ていくんであれば、いずれブレイクの形、これは期待できるんじゃないかとも思います。ただし強い環境なのは分かった、でも流れを見極めていたがために少し乗り遅れてる感っていうのはあるんですよね。これは僕ももちろんあります。あとはデイトレードされる方にとってはね、ポジションはないような状況ですから、今現状強い買いが入っていますけれども、高値超えてるわけではないんですよね。ということはこの辺りは高値圏ということにもなってきますから、買いを見ていくには慎重にならないといけない場所でもあります。あとはもう個人個人が買い目線なのか売り目線かで変わってくると思います。この辺り高値圏ですからね、売り目線で見てる方にとってはショートをしやすい場所ということにはなってくるとは思います。流れを止めて反発見えてきたらショート面白そうではありますけども、僕自身は上位足でも見たように、まずはロングを見ていきたいなと思っています。高値でもロングを見たいんですね。そのためには短期的なサポートをまずは見つける必要はあるかと思いますね。先ほども言いましたけど、110円の30付近というのは直近高値、流れが止められやすそうなポイントではあります。もちろん止まるかどうかというのは分かりませんけども、このままスコンと抜けてしまったら、これはもう仕方がないですかね。僕はこういった流れは取ることは難しいと思います。今のトレンドの波の起点はこの下なんですよね、109円の20付近。ここを割らなければロングなので、まあ、極端な話ね、100ポイント踏み損を抱えたとしても、まだまだ根拠が崩れるというわけではないんですよね。ただしそのような大きな踏み損というのは僕の中では許容はできないですから、だとすれば近場に別のサポートが必要になってくるんですよね。そのサポートは日足で見ていくと時間かかりますから、まずは短期足で探していくことになります。環境としては110円の30という高値がありますからね、まだまだ高値圏、ロングを見ていくには慎重にやっぱり見ていきたいです。もしロングを見ていくんであれば、思わぬ売りが入った時に慌てないようにはしたいですね。はい、こちらが15分足に4時間足を重ねています。結果的にはもう金曜日から綺麗な上昇トレンドが見えていることになりますね。金曜日と月曜日の東京時間でそれなりの足場を作ったということにはなっています。昨日もね、このブレイクは僕見てましたけどもね、ブレイク後の押し、これを待っていたんですけども、押しがなかったです。ですからもうこういったのは仕方がないですね。強いのはもう分かってますんで、引き続きロングを見ていきたいなと、ロングができる場所というのをまずは探していきたいなと思います。昨日は110円、まあ、それなりに注目されてそうなレートでもありますけども、こういった切り板も抜けてきています。ただしこういった切り板というのは何度も試すような傾向というのもありますからね、もしかしたらこの辺りで足場を作ってくれることになるかもしれません。強いトレンドを見ていくんであれば、こういった足場をしっかり利用していきたいですね。大きな波を見ていけば、この下にサポートを見ていくことになりますんで、なかなかここをバックにロングを見ていくのは難しいです。ですからもう少し近場にサポートを見つけていきたい。例えば昨日の日足の安値、この辺りもサポートになってくるとは思います。109円の60付近、ただ現在地から見ていけば、これでも50ポイント下になりますから、ここまで押してくるとなるとね、またそれはそれでこの売りの強さというのを見ていくことになると思うんですよね。なかなか反転を見ていくには時間がかかってきそうですから、この強い流れを見ていくためには浅い押しですね、高値圏でのレンジ相場、足場というのをイメージして相場の方は見ていきたいと思います。短期的なサポートですね、まずはこのサポートを探していくということになります。今4時間足でも高値更新続いてしまってますからね、現状は強い流れが継続中。まずは一旦流れを止めての調整局面を見ていくということになりますから、もしかしたら朝から強い流れがどんどん出てしまうと置いていかれるかもしれませんね。サポートの候補としてはやっぱりこの110円の切り板というのは一つの候補にはなってきそうです。ということで今日はまずこの下のサポート探しをしていきたいということで、もしかしたらチャンスはないかもしれませんけどもね、今から諦める必要ないですからね、まずはこのサポートを探して、サポート見つかればロング、これはもう積極的に見ていきたいと思います。
はい、変わりましてこちらがニューヨークダウの CFD 1時間足に冷やしを重ねています。ダウがちょっと崩れてきましたね。上値がかなり重い状況に見えます。高値圏の足場の崩れになっていますから、その前にある上昇トレンドの起点部分 33,800 ドルあたり、このあたりに向けた下落というのは見ていくことにはなっていきそうです。こう見るとまだまだね、チャート確かに上値が重いんですけども、大崩れしているようには見えません。確かにそうなんですけども、はい、こちらが4時間足に週足を重ねています。どちらかというとこの週足がすごく嫌な形のように見えるんですよね。高値圏のレンジ相場、もう1ヶ月以上のレンジになりますけども、今現在は少し下の方に抜けてきています。もちろんこれは週足ということになりますから、金曜日の終値で判断、まだまだ状況は分かりません。今週に関しては FOMC もありますからね、急反転で再度高値を伺う、そういった展開ももしかしたらあるかもしれませんけども、逆にこの足場の崩れが見えてしまうと、強い上昇トレンドはあるんですけども、これ強すぎるんですよね。つまりこの辺りは真空地帯、出来高が薄いゾーンになってきますから、売りが入ってくると流れは止まらないかもしれません。もしくは少し荒れた局面、流れになってくるかもしれませんからね、警戒はしたいところですね。ダウは少しチャートの崩れが見えてきています。昨日の売りでね、全て売りだというふうにはさすがにならないですけどもね、もともとチャートの方はすごく強いですから、下がれば押し目買い、こういったのを見ている人はたくさんいそうですけども、チャートの方を見ていけば少し上値が重い形に見えています。特にこの週足ですね、下の方にブレイクしてくるとかなり嫌な形にも見えますんで、今週はこのダウの崩れ、週足の形ですね、安値をつけてくるのかどうかに注目をしていきたいと思います。ポイントは34,000ドル、これをキープできるかどうかといったあたりですかね。はい、こちらが日経平均の CFD、 1時間足に冷やしを重ねています。ダウの崩れが見えてきてるんですけども、この日経平均が昨日強かったんですね。ここに少し違和感があります。この日経平均自体もそもそもが強ければね、僕は特に気にはしないんですけども、日経平均のチャートというのはかなり弱いんですよね。はい、こちらが4時間足に週足を重ねています。ダウとは明らかに違う状況が見えているかと思います。高値を切り下げる動き、当然こういったのはもう参加者みんな分かっていることですからね。戻れば当然戻り売りを見ていく、ですからこの辺りで一旦流れが止まる。ただ今回はなかなか下がらない、こういった波をイメージしているのに下がらないんですよね。ここに少し違和感があります。そんな中で昨日は高値をつけてきそうになっているんですよね。この状況でもし高値を超えてくると、戻り売りを見ているベア派にとってはかなり苦しい状況が見えてきそうです。まあこういったところをバックにショートを見ていくんであれば、29,400円あたりを超えてくると買い戻しというのも入ってくるかもしれません。もしくはこの上には3万円もありますからね、こういった大きな切り場を抜けてくると買い戻しの方もしっかり入ってくるかもしれません。戻り売りが入りそうな場所で戻り売りがなかなか入ってこない、環境としても売りが出てきそうな環境で売りがなかなか出てこない、その中で高値をつけてきそうになっていますんで、僕はこういったチャートで今現状でショートを見ていくにはかなりの怖さがあります。むしろ短期的にはロングを見ていくのも面白そうだなぐらいに思いますんでね、日経平均チャートの方は弱いなと思いますけど、今現状でのこの戻り売り、ショート目線は気をつけて見ていきたいです。売りが入ってきそうな環境でなかなか売りが入ってこない、この違和感、この違和感というのをちょっと注目をしていきたいと思います。はい、こちらが金の CFD、 4時間足に週足を重ねています。金も今週ちょっと売りが強く出てますかね。もともとは強い上昇トレンドが見えています。特にここですね、今までサポートされていたところ終わったんですけども、このサポートを再度取り返してきています。この取り返す場面において足場もしっかり作っていますから、僕はこのサポートを回復したというこの事実ですね、この事実をまずはしっかり見ていきたいと思っています。ですから目線としてはロングなんですよね、こういった上昇トレンドを見てもいいと思いますけども、今はこの上昇トレンドを見ています。ただ先々週に流れを一旦止めて、先週は安値を更新、明らかにこの上昇に関して勢い弱まってますよね。現在は調整局面、ということはまあ下のサポートがあるかどうかで、値幅調整になってくるのか、時間調整ですね、日柄調整になってくるのか、そういったのを見極めたかったんですけども、今現状ではこれはもう値幅調整ですかね、安値を更新してきていますから、この押しというのを想定していくことになってきそうです。まだこれは週足であと4日間ありますからね、すぐに判断というのは早いんですけども、ただやっぱり売りのトレンド、短期的なトレンドですね、こういったのはやっぱり見ていくことになるんじゃないかなと、ということはまあ押し目買いをしていくにしても、まずはこの下落を止めて、そして反転を見ていかないと波の反転が起こらない。反転するにはすごく時間がかかりますから、ロングを見ていくにも急いでロングを見ていく必要はないですね。慎重にまずはサポートを探していきたいなと思います。あとはここで流れが止められた環境ですよね。これもこのサイズではちょっと見当たらないんですけども、
はい、少しサイズの方を小さくしています。そうすると、売りが入りそうな場所でしっかり売りが入っているんですよね。ですから、こういった流れを組んでも、まずはこの押しというのを見ていけばいいんじゃないかとは思いますね。ただし、さっきも言いましたけども、サポートを回復したというこの事実を僕は見てますんでね、この上昇トレンドを見ています。押し目買いを見ていきたいなといった目線は変わりません。流れが止まってくれば、このロングというのは検討していきたいと思います。はい、ということで、この時間になっても高値を更新しつつありますね。本当に強い流れになっています。背景にあるのは円の弱さ、そしてドルの強さですかね。今日も当然このトレンドは継続して見ていきたいなと思っています。高値というのはもちろんありますし、気にもなりますけどもね、それでも昨日の日足の高値更新を意識していくことになりますね。そのためのサポートを今日はまず探していきたいと思います。今回は以上になります。ドル円以外の通貨に関しては別の動画になっています。概要欄の方にリンクの方は貼っていますので、参考にしてください。それでは今日も頑張っていきましょう。